で、僕はその SNS を使わないといけないなって強く思ったのが、はい、やっぱり代表として戦ってて、うん、実際その大会、その大会ツアー回ったり、代表として戦えることは誇らしいし、すごい楽しいことでもあるんですけど、うん、やっぱそれをこの身近な日本の人たちからあまり見られてないっていうことを寂しく感じて、うん、でその後っていうところまでも、やっぱり僕は見てやっていきたくて、そう思った時に、やっぱりもっと多くの人に見てもらいたいし、うん、多くの人がその知るきっかけを作りたいし、はい、って思ったのがきっかけなんで、うん、そうですね、やっぱり見てくれると思うし、うん、で僕が出ないってなったら、ああ、うん、面白くないと思うし、だから僕はやっぱその舞台で、うんうん、活躍したいっていう気持ちはどんどん大きくなりますね。宇宙サルしながら来ましたけど、結局僕は今、はい、やっぱり最終的に一番の熱狂っていうのはパフォーマンスで見せたいし、うん、そのための舞台っていうのが、オリンピックっていうところがあるんで、うん